お尻です。今回は三大電波ゲームの一つであり、高額プレミアアダルトゲームとしても有名な自殺のための101の方法をクリアしたので解説レビューしていこうと思います。もう23年も前のゲームで、しかもボリュームが少ないゲームなので、序波級に分けて普通にネタバレします。序、死にたいと願う眠れぬ主人公。主人公のトラビシタクジは謎のノイズ音に悩まされ、幻聴のことを灰色と名付け、それが原因で重度の不眠症を患っています。その不眠症が原因なのか、死んじまおうかなが口癖となり、現実と夢の世界の区別がつかなくなっている男子学生です。 R18 ゲームの主人公だからか、妄想の中で妹のサモモや幼馴染のモミジとの高速プレーを死んじまいたいタクジは楽しんでしまい、電波ゲーの主人公らしく、ちょっと異常者のような雰囲気を漂わせています。序盤ではその退屈で死んじまいたいと考える日常を紛らわせるために妄想したり、猫をビニール袋に入れて落とす月白カンナと血が出るプレーなど変なことをしてしまってます。てなわけで、序盤は主人公を含めた登場編、タクジ以外にはそんな感じの義理の妹サモモと幼馴染のモミジ、命をもてあそぶカンナの3人のヒロイン、それ以外だと女教師の金城と不良生徒の御堂、そして電波少女である雲稲種が登場します。自殺波動によって壊れる学園、ボリュームがスカスカなので、そんな感じの登場編が終わったら中盤の自殺波動編突入です。ナタネの登場から一気に電波ゲー度合いが増していき、この電波少女曰く、この地球は犯罪的凶悪異星人による侵略行為が行われるそうで、46億年前に異星人らはこの星にシードを埋め込み、人類が異星へ進出する際に異星人基準で的確でないと判断した場合に、そのシードが目覚め兵器としての役割を執行するとのことです。でもって今がその時であり、その地下潜航型侵略生物兵器の第4種であるビッグエンケルスは目覚め波動を送っているとのことです。その波動が自殺波動であり、電波ゲーの元祖である雫でいうところの空から降り注ぐ毒電波みたいなものです。雫では空から降り注ぐのに対して、この世界では地下から送られてくるようですね。ということで、その自殺波動を浴びてしまった柏木くんはシャーペンをカチカチすることで自分の耳を貫通させ言ってしまいました。どうやらこの波動を浴びてしまったのは柏木くんだけではなく何人もいたようで、学校では教室の人間全員が自分で自分の首を切るなど集団自殺を決行しています。この後は電波少女の種と協力してヒロインのサモモとカンナを救出し、別行動中に生き残っていたモミジと御堂と先生と再会し、ナタネが用意していたシェルターに避難します。で、このシェルターが皆さん大好きアルミホイルシェルターなのです。多分本作をクリアしたことで電波ゲーは制覇したと思うんですが、電波をアルミホイルで防いでるシーンは一切ありません。雫の電波は同じく電波を操る主人公でしか押し合いができず、領域展開覇王色みたいな感じに猛者しか対応できませんし、本作でも波動を防げてるシーンはないです。9、シェルターで描かれる極限状態。ということで、もう最終章、シェルターかっこアルミホイル理科室での極限状態編です。電波ゲーではありますが、このシェルターで描かれるのは閉鎖空間で疲弊していく男女、自殺波動に怯える一同、極限状態によって起こってしまう暴力などなど、自殺波動は一旦置いといて、そういう終わりの見えない絶望がメインです。でもって、ここが3人のヒロインの掘り下げパートでもあり、サモモはイマジナリー猫が見えてたり、カンナがなぜ屋上からスナイパーごっこをしたり猫を落とすような変人となったのかが明らかになります。で、最後は夢と現実について、序盤から示唆されていた複数の世界の存在についての設定が開示され、最終波動を迎えエンディングです。多分予算は低すぎる。自殺のための101の方法についてはだいぶ端折りましたが、そんな感じです。わざわざ大阪まで行って10万円で買った唯一移植されていない伝説の三大電波ゲーではありますが、面白さとしてはまあ普通、私の感想であり参考程度にしかならないとは思いますが、全ルート攻略時の私の評価は普通ですね。やはり電波ゲーとして語り継がれるだけあって、非常に尖った内容ではありますが、はっきりしない部分が多いです。結局自殺波動とは何だったのか、タイトルの101の方法とは、主人公ってどういう存在なの、めっちゃ考えなければ意味不明なままエンディングを迎えます。一応タイトルは主人公を自殺させるための方法説、主人公が不眠症であり世界が3つもあるかのような描写が多いのは、夢イコール別世界的な考え方なのかな。夢の世界で数十年を過ごした、夢の世界はパラレルワールドを見ているという都市伝説なんかもありますし、今の段階ではそれと似たようなものかなと解釈してみます。そんな考えを巡らせてみたわけですが、電波度合いは高いですね。まあこのあたりは魅力でもあり、もう少し考えると面白さに気づけるのかもしれませんけどね。
もしかしたら読解力の低い私が悪いのかもしれません。それ以外の部分だと予算の低さが非常に目立ちますね。買う前からスバヒビの特典である三大電波芸定団に記載されていることから、本作がめっちゃ低予算であることは知ってたんですが、想像以上に低予算っぽい。 R18 ゲームらしく3人の女の子それぞれにエッチシーンやらエンディングがあるわけですが、エンディングに関しては全部同じなんです。カンナエンドはこれ、サモモエンドがこれ、モミジエンドがこれ、変わり映えしねえ。しかも絵だけでなく結末も同じです。違うのは最後の別れ際のちょっとしたやり取りのみ。なので分岐は最後のエンディング部分ではなく、最終章で明かされる過去編だけだと言えます。もう一つエンディングで気になったのがナタネ。電波少女であり宇宙人に襲われたなどと言ってるやべえやつなわけですが、波動については言い当ててますし、作中ではナタネの言うことを聞かなければゲームオーバーになることから、おそらく超重要人物だと思われます。でもナタネエンドはないんです。変わり映えしない3人を攻略した後にナタネトゥルーが解放されれば、もう少し印象が違ったのかもしれませんので、それは欲しかったですね。一応ナタネの過去編も明かされるんですが、別世界でナタネとして登場したり、発売されることのなかった次回作でも登場しそうな雰囲気でしたし、多分もう少し明かされてない設定あったと思うんですよね。やっぱそのあたりも予算の関係で削ったんですかね。あ、エンディングの映像は山田オロチ様曰く予算がないからああなったとはっきり明言されてます。あとはシステム面が最悪でしたね。誤字はしょっちゅう出てくるし、エンターキーで読み進めると選択肢が出現した際にそのまま一番上の選択肢を選んでしまうというバグに近い仕様です。それなのにセーブが7つまでで画像すら表示されず、キャラクターボイスもなしなので、このあたりも予算と時代を感じました。途中で描かれる女の子は魅力的。少し文句が多くなってしまいましたが、総合的な評価は普通くらいです。当然物語の内容は楽しめましたし、 UI とボリュームに目をつぶれば電波ゲーとしては良かったですよ。ニディガの制作者であるニャルラ先生のノートで見たんですが、サモモの会話である、飛び降りした人は地面にぶつかる1秒前まで生きてるんだよね。1秒前までは生きてるって意味では飛び降りてない人と同じ。でも違う、生きてるけどもう確実に死んでるの。こういう感じのワードセンス、今でも通用する会話は良かったです。ゲームのジャンル的にもなんて天才的な会話なんだとビビらされました。というかこれに関してはそのノートでここだけ知ってて、それ以降気に入って使ってるので、モノホンと出会えたことへの感動がありましたね。私職場でもよく言うんですよ、あなたたちは崖っぷちじゃないんですよ、崖から落ちてる真っ最中です。だから今月の目標を達成できないこの罪の状態で頭から落ちて死なないために、致命傷を避けて立ち上がれるようすぐに動かなきゃいけないんです。なのになんでそんなヘラヘラしてられるんすかってね。めっちゃ嫌われてそう。総評ってなわけで、伝説の三大電波ゲームである自殺のための101の方法はそういう内容です。電波ゲーといえど、ついの空の魔法少女リルルちゃん関連のように意味不明な描写がずっと続くわけでもなく、波動に関しては能力バトル漫画のように仕組みはわからんが、そういうことができるということだけわかればいいとさえ考えられれば、そこまで受け入れられないものでもないかなと思います。世界がいくつかある、この世界はみたいなやり取りは少し難解かもしれませんが、まあ電波ゲーイコール考察ゲーみたいなものなので、そのあたりも許容範囲かな。しかしながら低予算であり、変わり映えしない絵も不便なシステムも誤字の多さもひどいもんでした。曲は良いんですけどね、そこにお金振りすぎちゃったのかな。関係者さんがいろいろあって、山田オロチ様曰く権利関係がガチでどうなってるかわからないとのことなので、ありえない話ではありますが、もし過失修正してリメイクされたら知名度もあって話題になるとは思います。これにて三大電波ゲーは完全制覇したので、制作者関連の話やら他2作との比較などは別の機会に話していきます。ってことで今回は一旦ここで終わりましょう。ご視聴ありがとうございました。